今朝のスポーツ報知で、発表になりましたけれども、仮暮らしのアリエッティの声優が発表になりました。主人公のアリエッティはですね、志田未来さんです。志田未来さんは声優初挑戦ということです。鈴木さんが聞いたところによるとですね、この子はやっぱり声がすごい多彩な声が思っていて演技ができるということで、志田さんにお願いすることになりました。それで、男の子翔くんなんですけども、これが神木隆之介くんです。神木くんはジブリ作品はなんと5作品目になります。千と千尋の神隠し、キリクと魔女、ハウルの動く城、それからジブリ美術館で上映しているオリジナル短編の星を買った日っていうのがあるんですけど、それに出てくる男の子、それでこれが5作目です。いつもなんかこう、今回の翔くんのキャラクターっていうのは、なんかこう最初からこう神木くんにやってもらえたらなっていうことがあってデザインもされたそうなんですけども、まあスタッフも喜んでるんじゃないかなと思ってます。それからお父さんの、ポッドが三浦友和さん、お母さんのホミリーが大竹しのぶさん、それから翔くんの、おばあちゃんの妹の、貞子さんが竹下恵子さん、それから、お屋敷に働いてるお手伝いさんの春さんがキキキリンさんです。ということで、すごくまあこういうキャストでやっていくことになりましたので、出来上がりをですね、ぜひ楽しみにしていてください。